ラインと呼ばれる手伸びの状態で水の抵抗を最小限にすべく体を一直線に保つ技術を持つ。世界のトップクラスでも真似できない芸術的フォームと持ち前の集中力を武器に体力体格差で勝る外国勢をことごとく打ち破ってきた。やっぱ金メダルっていうのはね、常に頭に置いてやってきてますんでね、それを目標にここに来てるつもりです。本番5日前に行われた恒例の最終タイムトライアルでも自己ベストを大幅に更新するかつてない最高の仕上がり。日本競泳界のエース北島康介アテネということは、まあストローク数を若干抑えた形で28秒5から28秒7ぐらいの間で、うまく折り返せれば気分よくこの組は勝ち残るんじゃないかと思いますね。逆にギブソン選手がかなりやはり集中していると思いますので、はい、そういった雰囲気に惑わされないようなレースをしてほしいですね。このレースでのライバルは5コースフランスデュボスク、そして3コースイギリスのギブソンです、はい、北島4コース向こうから4人目。北島スタートしました。いい反応です。浮かび上がっても北島先頭。いいですね。ここまでは計算通り反応良かったですね、はい、非常にいいですよ、北島少しピッチが早いでしょうか。その向こう側のギブソン、はいはい、少し抑えてますね。ギブソン選手がかえってスタート遅れた分ちょっと力ずくでもペースを戻してきたという感じがします。北島を抜きましたギブソンです。ギブソンが向こうから3人目、北島4人目です。まず50は北島どのくらいか。先頭はギブソン、そして北島28秒46はまずまずのペースで来ています。そしてターンで北島また前に出ました。北島先頭、その向こうにギブソン、手前にフランスのディボスク。北島残りあと 25m、 日本記録59秒78、世界記録59秒30、あと 15m。 北島あいいですよ。非常に余裕のある泳ぎであと 5m、 タイムはどのくらいが出るか。北島康介この組第1着でフィニッシュ、1分0秒03オリンピック記録、オリンピック新記録をマークしました北島康介。予選第7組よっしゃ来たぞっていう感じがしますね、はい、後半ターンしてから強かったですね、はい、ターンの手前はギブソンが一旦前に出ましたけどね、はい、ギブソン選手がですねメインプールで練習している時にターンの後のひとかきひとかきの練習をよくしてたんですよね、かなり不安だったと思います。でも北島選手はそこが非常にうまいですね。今オリンピックレコードが場内に連れられて大きな歓声が湧いたところです。終始落ち着いてレースができましたので、準決勝では当然1分切るレースを想定してくると思いますね。競泳種目今日から始まりましたが、北島康介が 100m 平泳ぎで最初のオリンピック記録をマークしました。で今のを見てハンセン選手が心理的な状況がどうかというところですね。こういうところですね、はい、アメリカハンセンは4コースを泳ぎます。これで予選から力んで27秒とかでガーッと入っちゃうようなレースをしてしまうと、やはり準決勝決勝とダメージが残ってくると思いますんでね。100、200のこの種目の世界記録を7月の全米選手権でマークしました。シドニーオリンピックは2種目とも3位で出ることができなかった悔しさを持ってのアテネオリンピックです。4コースハンセン、5コースナーベ、3コースリソコル、さらには手前から3人目、ジムパイパー、オーストラリアは去年の世界選手権200で4位に入った選手。実力差が揃っている最終第8組。手前2人目のドイツクルッパもいいようです。ちょっとやっぱハンセン選手力んでますね。力んでいますか、はい、ハンセンは4コース向こうから4人目。そうですね、飛び出すという形にはなっていません。3コースのリソコルもいいようです。抑えてるんですけどもちょっと力が入りすぎてる、はい、50は28秒57で手前の2人ですね、クルッパとオーエンです、はい、ハンセンは28秒71かかりました、はい、ハンセンの後半の強さというのはそうですね、少し前半を抑えた感じがしますけど最後の 25m ですね。しかしハンセン選手は北島選手の後半を怖がってますんでね、はい、あさあハンセン出てきました。ハンセン出てトップに立ちました。ハンセントップ、その向こうのリソムとの差が、体一つの差になりました。ハンセンあと 5m、 いいタイムが出そう。1分0秒25です。北島のオリンピック記録には及びませんでした。ハンセンちょっと
と前半硬かったのか。そうですね、抑えたんだけども少し腕の動きが大きすぎましてね。ただ最後の15になってちょっとやっと体がなんかエンジンがかかってきたかという感じで自分のリズムを取り戻しましたので、おそらく準決勝ではそれなりのレースをしてくると思います。その他の選手を見ますと、はい、この組では2番目に入ったのはドイツのクルッパですね、はい、1分1秒19、7コースを言いました。このクルッパは 400m メドレーリレーでシドニーでは銅を取った選手です、はい、そして北島がトップでこの予選